優勝戦内から1番2番3番4番5番6番です。スタートしました。ほぼ横一線綺麗なスタートになった。スリットからは少し2号艇の高田が覗いてくるが、1号艇の松本が懸命の避け前を打った。2号艇の高田が刺した、握ってきた。3号艇の中村バックへ入っていきますが、こらえたか。先頭は1号艇です、松本明恵。2番手から続くのが2号艇高田、外から3号艇の中村、4番手以降は4号艇5号艇6号艇。スタートは前提正常でした。2マークをトップで1号艇松本が回ります。2番手から続くのが2号艇の高田。上位体系は1番2番1人体系。勝てそうで勝てない我慢の時が続きましたが、もう優勝できないかも、そんな弱気になったこともありましたが、ファンのたびに、そして仲間同期のたびにエールを力ももらって、しっかりとここは結果を出し切りました。待ちに待った久々の V ゴールです。先頭1番の松本明恵、優勝のゴールイン。ありがとうございます。2年分の優勝、いや、そして尼崎の優勝ですね、はい、今のお気持ちを。そうですね、ちょっとしばらく優勝できてなくて結構苦しかったんですけど、まあ、それでもずっと応援してくださってるあのファンの方たちに少しでも恩返しできればいいなと思って、今日は頑張って結果で返せて本当に良かったと思います。もう本当に調子がもう悪くて、もう優勝なかなかできなくて、それでも応援してくださっている方たちがたくさんいて、でもやっぱりボートが好きだし、また結果が出せるようになってすごく嬉しいですし、恩返しできてよかったです。年末あの1年の感謝の気持ちを込めて、あの CU 戦一生懸命走って盛り上げたいと思いますので、応援よろしくお願いします。